かけめたです。毒キノコの方ですよね。ブリッツの毒キノコのレビュー。すいませんでした。参考にして、もし取り付けた方いらっしゃったら、ごめんなさい。実はですね、ホコリ行さん通すみたいなんですよ。なので、小さいホコリは、エンジンルームに入っても燃えて、問題はないっていう意見はあるんですけれども、やっぱりちょっと気持ちのいいものではないので、すいません、取り付けない方がいいと思います。あと、民からのアニョキングさんのブログの方にですね、アペックスの毒キノコでしたら、かなりいい感じ、ホコリもかなり集塵力高くて、エンジンの中に入らなくていい音するって言ってたんで、一度参考にしてみられてはいかがでしょうか。すいません。今日は、グリコさんの朝食、ビフィックスって読むんですかね、の動画をご一緒にご覧いただきたいと思います。グリコ、朝食、ビフィックス、飲むビフィズス菌。生きて腸まで届き、お腹で増えるビフィズス菌、すみません、買ってしまいました。甘さ控えめということです。いたしましたら、まず原材料名、ご一緒にご覧いただきたいと思います。乳製品、加糖ブドウ糖液糖、砂糖、ココナッツオイル、酵母エキス、安定剤、香料、ということです。その上、エネルギーの方は1本あたり151キロカロリーということです。はい、こちらが朝食ビフィックスの中身です。なんかすごいミルク臭い乳酸菌的な香りがしてまいります。そうですね。中身は結構シャバシャバ的な感じですね。真っ白な色、綺麗な色してます。それではお味の方チェックしてみたいと思います。うん。まあまあ、そうですね。朝にはいい感じの乳酸菌テイストになっていますでしょうか。ちょっと薄いような感じもするんですが、ちょっとミルク的な感じが強くって、少しそうですね、乳酸菌テイストがあって、さっぱりとした感じですかね。そんなに甘くはないです。なかなかいいんじゃないですか。パン、トーストとかと一緒に食べるといいかもしれないですね。ちょっともう一回チェックしてみます。うん。なかなかいい感じです。カルピスほど酸っぱくはないんですけれども、牛乳にカルピス入れて割ったような感じのテイストになってますね。ちょっと変わってます。牛乳チックな乳酸菌飲料というところでしょうか。すいません、なんかうまいこといきませんでした。それでは簡単なんですが、失礼させていただきたいと思います。